もういくつ寝るとお正月。はい、どうもソバルトです。今回はですね、人生初めてのラジオ動画です。まあ言うてあと3時間ですね。今動画撮影してるのが21時6分なんですよ。でここから動画編集をある程度して、まあ、動画をアップするという時間で、まあ、ギリギリなんじゃないですかね、動画上がるのが。ということでやっていきたいと思います。よろしくお願いします。まあ今回話す内容なんですが、YouTube をなぜ始めたかっていうのと、まあこの FPS ネットゲームの世界にですね、来た理由をご説明しようかなと思います。で最初に e スポーツの世界に入った理由。まあもともと単純にスポーツが好きなんですよね。ただじゃあなんで普通のスポーツやってないかっていうと、ちょっとね、今私医療学校の方に昔通っていまして、実習中に腰を壊してしまったんですよ。で腰壊しちゃって、もうスポーツ本当にもうサッカーとかバスケットボールとかバレーボールとかアーチェリーとかもう多分できないですね。すぐ腰痛くなる。でまあそんな俺に友達がね教えてくれたんですよ。じゃあ e スポーツっていいんじゃないかなって。え、 e スポーツって何って。で、e スポーツっていうものを調べたら、まあ、ゲームでお互い人間対人間で対戦して、まあ、やっていくという形ですかね。そういったのを e スポーツっていうらしいです。で、e スポーツというものを知って、ちょうど知った時期と同時に、バトルフィールド1っていうゲームが販売されてたんですよ。で、そのバトルフィールド1っていうゲームを始めて、で、FPS の世界に入ったっていう形になりますね。で、これが理由ですね。まず FPS に入った理由。で、FPS に入って、最初期の頃はコミュニティクランとかに入って、FPS とか、まあ、ゲームに慣れるためにいろんな人に教えてもらいました。で、そこからある程度上手くなってって、ちょっとなんだろう、そろそろ対戦、クラン対クランみたいな対戦をしたいなと思って、そういったクランを探したんですよ。でそしたらちょうどその時期に花組っていうプロゲーミングチームが募集をかけてたんですよ。で募集かけてたんで、ああ、じゃあプロゲーミングチームならなんかいろんなことを教えてくれそうだし、逆にいろんなことを知れるかなと思って応募しました。で応募したところ、まあ応募する際動画投稿もしないといけないんですけど、でそれも送ったところ、まあうまく合格しました。で合格して、よし花組に入れるぞっていう時の段階で、デトネーションゲーミングが新規募集を開始したんですよ。でデトネーションゲーミングっていうのがまあバトルフィールド4で様々な功績を挙げたクランらしく、まあ俺も正直すごい歴史が詳しいわけじゃないんで何とも言えないんですけど、まあすごいクランらしく、お、じゃあ俺ここ入ったらめっちゃ強くなれんじゃねと思って応募したところ見事合格しました。で、花組のね、方々には申し訳なかったんですけど、まあ、花組は今回はちょっとなかったことにして、まあ、バトルフィールド、まあ、デトネーションゲーミングに所属することになりました。まあ、トライアウトとしてですね。で、その DNG のトライアウトとして加入して、まあ、クラン戦とか内戦とかして、まあ、大会とか出て、まあ、負けたこともあったし、勝ったことも何度もありましたね。で、そういったことを繰り返しているのち、おー、バトルフィールドはめっちゃ楽しい、もっとやりたいってなったんですけど、残念なことに、バトルフィールド1、e スポーツとしては盛り上がらず、まあ、残念なことに大会も少なくなり、デトネーションゲーミングはもう活動がほぼなくなりました。で、じゃあ、今デトネーションゲーミングってどうなってるのかっていうと、デトネーションゲーミングはまあ、本メンバー。だから俺とか、まあ、名前出しちゃうとシーカーサルトくんとか、チコくんとか、そういったトライアウトメンバーは、まあ、待機という形で、本メンバー、例えばダステルボックスさんとか、赤髪アサルトさんとか、まあ他にもいるんですが、皆さん PUBG 部門に移行ということになりました。で、トライアウトメンバーじゃあ今後どうなるかっていうと、まあ、多分、次回作もう一回応募っていう形ですかね。予想としては。まあちょっとこれは苦笑い。で、まあ結局まあそれはしょうがないですよ。しゃあないことなんですよ。バトルフィールド1部門のテストで入って、で、
他のゲームにじゃあやってくれっていうのはまたおかしな話なんで、まあ、そういったことを気遣ってくれたんじゃないかなっていうのはありますね。私もそうなんですが、まあ、デトネーションゲーミングバトルフィールド1部門が休止になってしまい、まあ、そのチーム活動をしていた時間がやることがなくなっちゃったんですよね。で、じゃあそんな時に何しようかなってなった時、ピーンと思いついたのが、まあ、YouTube に動画を上げたりして動画とか配信をして活動していこうかなっていうことに思いつきました。で、今はもうそうですね、まあ、今現在も進行中なんですけど、まあ、動画投稿したり配信したりして、まあ、いろんな人と関わっていってどんどん広げていきたいなっていう、自分のそのなんだろう、庭っていうのかな、コミュニティを広げていきたいなっていうのはあって、いろんな人と関わったりしてますね。やっぱりいろんな人と関わると楽しいですね。いろんな話ができるんで、そういったところがネットのいいところかなっていうのも毎度毎度思いますね。で、今はもうバトルフィールド1もやってるし、まあ、今一番流行りの PUBG、パブグですね、もうやってます。パブ G か、パブグじゃねえ、パブ G ですね、もうやっています。まあ基本私の配信は、配信とか動画投稿は、まあ新作ゲームどんどんやっていきたいなっていうのがあるんで、もしこういったゲームやった方がいいよとか、こういったゲームやってほしいなっていうのがありましたら、全然メッセージとかコメントとかくれればやります。てか今ネタ探してます、お願いしますということでですね、まあツイッターとかにも動画上げてできるだけ伸びたいなという野望もありますはい、ということで人生初のラジオ動画でした。まあ今年あと3時間もないですね。このあと3時間で動画を編集して動画投稿するという形になっております。で、来年は来年で明けましておめでとうございます動画、ラジオ動画上げたいと思います。ぜひ皆さん何か質問とかありましたら全然コメントください。内部情報以外なら全然教えます。内部情報は教えると本当にまずいんで、 ENG のこともあまり説明はできないと思うんですが、よろしくお願いします。ということで、今後もソバルトチャンネルよろしくお願いします。ということで、ソバルトでした。良いお年を。ありがとうございました。